皆さんこんにちは、ガジログです。ついに出ましたね。日本時間の9月13日水曜日午前2時からアップル本社で行われましたイベントにて Apple Watch Ultra 2が発表されました。同時に Apple Watch シリーズ9も発表されていまして、今回 SE に関しては全く音沙汰はありませんでした。この動画では Apple Watch Ultra 2をメインに以前のモデルとどんな感じで変わったのかを含めましてご紹介していきたいと思います。では Apple 公式サイトの情報をもとにお届けしたいと思います。では本日も行ってみましょう。まずこうしてね、見た感じになりますけども、パッと見デザインの面では全く変わっていないということが分かります。つまり中身が変わったということになるわけですが、一体どんな感じなんでしょうか。まずざっと主な特徴がこのように記載されています。最も苦境で万能な Apple Watch がまたしても限界を超えます。まずチップが変わりましたね。新しい S9 チップ、そしてスクリーンに触らずにマジックのように Apple Watch を操作する新しい方法、そして Apple 史上最も明るいディスプレイ、加えてカーボンニュートラルなケースとバンドの組み合わせということで4つの項目で変わったことが分かります。ではそのことを含めまして Apple Watch Ultra 2の特徴を見ていきたいと思います。まずデザインになりますけども、新しい知性、新しい可能性とありますが、非常にねこういったごっつい感じになっていまして、初代のモデルと変わりはないようですね。ということで見るからにタフ、事実タフですということで、前代未聞のパフォーマンスを実現するために生まれました。ケースには軽く強く耐食性に優れたチタニウムを採用。突起したデザインがエッジへの衝撃からサファイアクリスタルを守りますと出ていますね。ウォッチ本体のサイズは 49mm とね、非常に大きなサイズになっています。素材はチタニウムということで軽量でありながら頑強ですね。また 100m の耐水性能を持っていまして、ダイビング、スキューバーなどにも活躍することができます。またミルスペックですね、810H 準拠をテスト済みということで、アメリカ国防総省の要求を満たしているということになりますね。そして IP6X 等級の防塵性能も備えています。これはね最高等級ということですね。そしてディスプレイは Apple Watch 史上最も明るいディスプレイになっています。今回2000ニトのピーク輝度を採用しています。初代のモデルはピーク輝度2000と言われていたんですけども、それよりもさらにね 1.5 倍上げてくるという強烈なスペックアップになっていると思います。ということで強烈な日差しの下でも一段と見やすくなりますということですね。多分ですね、日常生活であれば1000ニトぐらいあれば屋外で普通に見ることができるんですけど、この数値っていうのはやっぱり過酷な環境下でも視認が可能ですよということですね。例えば濃い霧の中とかですね、時計やまた必要な情報を確認することができるということで、もしもという時かもしれませんが、一応3000ニトまで対応しているので、まさかの時でも対応しているということですね。スキューバダイビングができるということで、水の中でもしっかり確認ができるほど明るいということになります。そしてアクションボタンも準備されていまして、カスタマイズできるアクションボタンを使うと素早く物理的にたくさんの機能をコントロールできますよとありますね。このボタンを使うことによってワークアウトをスタートする、またコンパスを呼び出したりダイビングを簡単に始めるということもできるようですね。これは自分の好きな機能を割り当てることができます。そして Apple Watch Ultra にしかない機能になりますが、この部分にサイレンっていうのがありまして、助けを呼ぶために86デシベルのサウンドパターンを発信することができます。最大でなんと180メートル先まで聞こえる音ということで、これはすごいですね。アクティビティされる方にとっては活躍する機会がないことを願いますけども、もしやっていう時にねこういった機能あると非常に助かりますね。そしてバッテリーがどれぐらい持つかの情報になります。通常使用で最大36時間ということで、だいたい1日半ということですね。もしくは低消費電力を有効にした場合は72時間ということで3日ほど持つ形になります。ということでですね、実用上は36時間と思っていた方がいいと思いますので、だいたいフルに使ったとしても1日半ですので、1日ごとに充電すれば十分賄えるかなという感じですね。そして今回ね、Apple Watch Ultra 2に搭載されました頭脳、いわゆるチップになりますが、全く新しい S9 チップが搭載されました。これは以前の1世代前の S8 と比べまして 60% 多い56億個のトランジスタを詰め込んだ新しいデュアルコア CPU となっています。機械学習のタスクを最大2倍早くこなす4つのニューラルエンジンが搭載されています。ということでね、かなりパワーアップしたことが分かりますけども、以前の S9 でもね十分早かったので、より高速になったということになります。この辺もね
ね。なかなかすごいですね。加えてこの S9 チップによってダブルタップという機能がありまして、ジェスチャーでマジックのように Apple Watch をコントロールすることができます。この人差し指と親指が今つまんでいる様子になりますね。これ何か操作したい時に指をトントンと合わせることによって操作することができるようです。そのジェスチャーのダブルタップに関しましては、例えばですね、メッセージに返信するということもできます。また電話に出ることもできますし、タイマーを一時停止するとかね、10月に登場ということでアップデートで対応するようです。そして耐久トレーニングということになりまして、もっと突破する、もっと走破するとあります。まず数字を力にとありますね。表示が増える、モチベーションが上がるとありますが、このウルトラ2を今回パワーメーターなどのサイクリング用アクセサリーに Bluetooth 経由で接続できるようになったということです。サイクリングのワークアウトを Apple Watch で開始すると iPhone 上に自動でライブアクティビティとして表示され、その iPhone を別売りのアクセサリーで自転車のハンドルに取り付けることもできるということです。ということで、サイクリングされる方にとって新しい機能ですね、パワーメーターと連携することができるということです。これもすごいですね。加えて搭載している GPS の情報になります。最も正確な測定値を求めるアストリートにとって GPS の性能は重要です。Apple Watch Ultra 2は高精度な2周波の GPS システムを採用しています。過密都市ではどんなスポーツウォッチに搭載された GPS よりも高い精度を発揮しますと出ています。ということで2周波は L1 と L5 の GPS が搭載されているということです。これによってより広い領域をカバーし、驚異的な電力効率をもたらします。2つの周波数から得られるデータを組み合わせて信号の安定性を向上します。ということで L1 と L5、2つの周波数を受信することができるということなんですけども、この辺はね、他のメーカーではもうすでにやっていることですので、Apple がね、初めてやったというわけではありませんけども、このあたりようやく対応してきたという感じですね。そしてあらゆる環境に対応しているということです。先ほどご紹介しましたけども、86デジベルのサイレンを鳴らすことができます。また2倍明るいフラッシュライトということで、暗い場所でデジタルクラウンを回すとフラッシュライトの明るさを一時的に懐中電灯の明るさですね、2倍にすることができるようです。そして過酷な環境下ということで、マイナス20度から55度までの温度でも動作するということになっています。そして海抜マイナス500メートルから9000メートルまで動作するということで、ここもすごいですね。加えて使われているアルパインループの素材ですが、軽くて強靭で2層の生地をシームレスに織り込むことで、縫い目も切り目もない一本のバンドに仕上げましたということです。毎度毎度思うんですけど、アップルのこのバンドっていうのは非常に作りが良くて、やっぱりサードパーティー製と明らかに違うっていうのは本当にありますね。一本で縫い合わされていて、しかも縫い目も切れ目もないということは本当に素晴らしいですね。そしてウォータースポーツ、冒険は続く、たとえ海の中でもとありますが、出てきましたけども、スキューバーダイビングに対応しています。こういう時にね、画面の明るさっていうのは結構重要になってきます。フル機能のダイブコンピューターが搭載されてますよとありますね。そしてヘルスケア関連になりますけども、毎日使える機能も漏れなく搭載とあります。心電図ですね、 ECG 搭載、そして心拍数の測定ですね、また睡眠測定もしっかり対応しています。加えて皮膚温センサーというのがありまして、体温ではなく皮膚表面の温度になりますね。これは特に女性の健康にとってこのデータを活用するということになっています。そして体に取り込まれた酸素のレベルとありますが、血中酸素の測定もできるようになっています。加えて以前のモデルもそうなんですが、衝突事故検出機能があります。これは様々なセンサーを使って事故が起きたというふうに検知しますと、この Apple Watch Ultra 2が自動的に緊急通報するという機能になっています。また転倒検出ですね、これは転んでしまったといった場合も同じように緊急通報のサービスとなっています。そして緊急 SOS ということで、サイドボタンを長押しした時に登録してあるところに素早く連絡する機能がついています。加えてね、Apple Pay ということで当然ながら Suica にもしっかり対応しています。はい。というわけで今回 Apple Watch Ultra 2がいよいよね、発表されましたけども、成長進化という感じになっています。見た目でははっきりと違いっていうのは分かりませんけど、本当にね、パワーアップしていることがよく分かりましたね。主な特徴としましては、画面が以前の2000ニトから3000ニトにパワーアップ。また、搭載している中身のチップになりますが、S8 から S9 にアップグレードされています。また、ジェスチャー機能としてダブルタッチですね、入っていました。こんな感じでですね、Apple Watch
Watch Ultra が本当に正常進化しているということが分かりました。ということで気になった方は概要欄にリンクを貼っておきますので、詳しくはそちらの方からご覧いただければと思います。このチャンネルではこうしたスマートウォッチ情報をメインとして発信しています。よろしければこの機会にチャンネル登録をお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。